そうだ、そこだ、そこだ、そこだ、オッケー。やりますか。気をつけてね。油断注意。次は奥泉です。繁忙期につきましてお忘れ物、お年物が非常に多く多発しております。お降りになる際は身の回りのご確認を今一度お願いいたします。ご乗車いただきましてありがとうございます。終点千頭駅に到着です。お出口は左側です。お忘れ物、お年物なさいませんようご注意ください。みんな、トーマスにはもう会ったかい？トーマスは小さいけどすごく元気で頑張り屋の機関車なんだ。みんなにたくさん楽しんでもらえるようにトーマスと私で
露天風呂から本当だ。あそこ。浦安川鉄道の線路の周りはお茶の産地で有名なんだって。だからお茶畑がいっぱいあるよね。僕がいつも走っている砂防島の線路も自然がいっぱいだけど、こんな線路も景色が綺麗でとても気持ちがいいよ。すごい。